ね、医者からなんで怪我したのって言われた時に正直に言うのめっちゃ恥ずかしいねえ、ダメだよってね2階から飛び降りちゃったから言えねえよ、なんでやってんだろう俺それこそ原付のあの撮影の後さ、ヘルメットが重すぎてさ、うん、首やったってで、病院行ってどうしたの、それですけどまた何やったのって金付きであの50キロぐらい3時間ぐらいやっててヘルメットで首が埋まっちゃいましたってパッてカルテ見たら原付きで首埋まるって書いてあるそれは仲良しの先生がその首埋まるスタッフじゃないよって何ていうの看護師じゃないけどいるじゃん、うん、そうでしょ、うん、またなんかねなんか聞いたよっつって入っちゃったこうやってなんですよこのカルテみたいな入っちゃってこうやってってやばいのめっちゃおもろかった、あれ毎回レントゲン撮るもこうやって今回の異常ないわって無理したかないよって単純な疲労そうそうそうめっちゃ痛めちゃうんだね、なんかいや、完全癖だね